すごい、ここ覚えてる、どこか。あ、武田城だよ。武田城、いや、獅子戸城みたいに言うねん。武田城な。武田城やったら、獅子戸城みたいに言うねん。はい、今日は、奈緒の誕生日が過ぎたんで、はい、奈緒の誕生旅行、パパと子供たちだけで行っています。イエーイ。どこに行くかは動画でのお楽しみ。まずは最初、温水プールだけ行こうな。うん、な。はい、中は様子撮影できんから、温水プール上がったらまた、はい、みんなでお話してください。はい。はい、朝後にある温水プールに着きました。うん、はい、じゃあ、お昼ご飯をおにぎり食べててください。うん、はい、食べた後、温水プール入るな。うん、しっかり食べてな。うん、なんかあれやな。図書館ぐらい静かやな。普通プールついて、うえっしゃプールついたでってなのによ。な、静かにしたら偉いな。食べるとき静かにしてね。美味しい。皆さん、プールはどうでしたか？楽しかった。な、どんなが楽しかった？うん。うん。うん。が楽しかった。滑り台が楽しかった人。ここな、屋内のプールやのにな、温水で燃焼って滑り台があるのいいよな。うん、な、紹介していたの割引もあって、会場者もただやしな。うん。パパとどうやって、リオも割引やって。で、あれは、シーンは何が楽しかった？滑り台。滑り台、お前何歳やねん、お前。いやもう。何歳でも楽しい、大人でも楽しいもんな、滑り台。うん、で、また泳ぐの楽しそうやったやん、なんか、浮かんだり。リオ一番泳ぐのが楽しかった。リオとな、なんかクラゲみたいに浮かんどったな。うん、シーン結構クロール上手かったな。うん、クロールな。よし、では出発行こう。イエイ、レッツゴー。いい勝負、2対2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 。2対2、お。もう加減なしやな、ね、妹に。運転に。運転うまいよ、運転うまいよ。車を避けてね。運転うまいよ。え、事故った、事故った。お、うまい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 。煽ったあかんで、煽ったあかんで、煽ったあかんで。うまい、やめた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 。煽ったあかんで。煽ったあかんで。いや、恐竜から逃げろ。すごい、恐竜出てくんの。頑張れ、鉄砲で、鉄砲で、鉄砲だ、鉄砲。お、頑張れ。お化けをやっつけろ。もう怖がなくなって、お姉ちゃんだったよな。なあ、頑張れ。頑張って。シロタイプ頑張ってる。お、今のとこパーフェクトですね。あ、見えない。なお、ちょっと。すごい、すごい、こんなんできるね、今。すごい。わかんないな。なになに、こんな顔違う。コツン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 ちゃうかそのコツンちゃうなホテル着いたけど鍵インロックしておったら取ってくるな、うん、ごめんな。じゃあホテルの部屋に着きました。だいぶ前やけどな。パパがズーム会議ちょっとお仕事してたもんな。賢かったな、3人な。うん、な、1時間以上してる間、あんたら YouTube 撮った。ということで、今から温泉行くっしょ。はーい。よし、ゴー。さあ、温泉にレッツゴー。夜更かし。明日早起きやろ。明日早起き。ゆっくり休んでもいいけどさ、朝食バイキング行くやろ。行く。お風呂上がりました。部屋覚えてるかな。正解。おはよう。おはようございます。おはようございます。おはようございます。おやまおか。忘れちゃうな。眠たいな。眠たいな。朝食バイキング。昨日夜更かしやったから眠たいの。あ、出た。鼻ポリポリ。ブリブリ。おはようございます。パパ昨日徹夜中。さっき15分寝ただけや。起きてくれ。起きるんだ。爆睡やな。はい、朝ごはんでーす。はい、おはよう。寝起きやな。しんちゃん、昨日のプリクラみたいに口紅になっておる。スパゲティ。口紅。はい、朝食バイキング。美味しいですね。うん、はい、9時までのレストランでギリギリ滑り込んだな。
食べるのはいいねんで、まだ取るのは終わり。今日も天気はあいにくの雨です。 900% 旅行はいつも必ず雨なの分かってるもんな。昨日も今日も雨やな。昨日もポツポツって言った。昨日何回かポツポツ降ったよね、プールもな。昨日も今日もやはり雨でございます。ほら、お団子かわいいやん。よう食べてきたのよ、持って全部食べや。やっぱ上手やろ。10秒ぐらいでペッペッペッって入らない。ちょっと汚いけど許してな。間違ってこうドアノブと思って開けてまえへんから、カチャッ、大丈夫かな。でも後で髪直したらな。何がいい？2つ？お団子？お団子やめて、おまんじゅう。何がいい？今ちょっとあれな、昭和のな、聖子ちゃん買ったみたいなんだもんな。松田聖子って知らん？知らん。なんで？知っとるやんけ。頑張って食べや。お前も知っとるんだよ。え、なんて？お前も知っとるんかい。しんちゃん、しんちゃん、髪の毛はねどうです？僕の髪の毛滑りたい。滑りたいみたいな。私の髪の毛ドアノブ。ドアノブみたいなの。はい、お風呂上がりました。行きましょう。お部屋行こう。一回さあ、髪ちょっとみたいな濡れてるから乾かすのかな。おはようございます。はい、荷物手伝ってくれてます。しんちゃん、重たい水分にリュック、リオもお菓子とかご飯が入ってる袋とかにカバン、ナンはコップだけ。行こうか、出発行こうか。さあ、到着しました。ここはどこでしょう？高浜エルドレッド。エルドレッド、めっちゃホームラン打ちそうやな、名前。ホームランバンバン打ちそうだよな、助っ人外国人みたいな。高浜エルドランドでした、エルドランド。はい、せーの、高浜エルドランド。なんて今エロドランドって言わんかった？エルドレッド。お前エロいな。エロいこと言ったね今。エルドレッドはめっちゃ打ちそうな外国人な。オッケー。移動がやから。うん、消毒消毒偉いな。いつも絶対あったら見つけたりするもんな。最近消毒を置いてるとこ減ったよな。なあ、してる方が絶対インフルところの全然ならんかったもんな。ていうか無料でこれやばない？そんなすごいな。しかも雨の日でも濡れへんと遊べるやん。行ってみる？え、いいんちゃう？だってどこでも行っていいって言われて。え、ちょっと待って、脱げって書いてないやろ。あ、靴のまま。うん、靴のまま。なんて書いとん？靴のまま遊んでって。裸でって書いてある。違う。行ってらっしゃい。土足で行ってらっしゃい。シーン最後行ったって。オッケー。なお、リオはシーンの順番しとって。大丈夫、これ読みといた方がいいじゃん。なお、行けるやろ。行けるやろ。頑張れ、頑張れ。赤ちゃんみたいにゆっくり行くな。赤ちゃんみたいにゆっくり行くな。いいよちゃん、またき上でまたき3人ずつ行って。3人ずつっておかしいね、3人揃って行って。3人ずつ行ったらさ。3人ずつ行ったら狭いね。3人ずつ行ったら狭いよ。え、降りないで、降りないでって言ってるから降りたらあかんで。じゃあ扇風機あるな。体が熱くない？ TM レボリューションや。いいよ、行っていいよ。いいよ、いいよ。結構長いよこれ。室内でこれやばない。はい、次なお行って。なお、次なお、次なお、はい、なお。ええ、え、あ、パパ、うちめっちゃゆっくりやん。はい、しんいっていいよ。いいよ、はやはや、ボブスレみたいな、はや。いいよ、飲もっと。行き止まり。そうなん？一瞬早っ。あ、な、降りて、な、戻って。な、おち、ちゃんと手で持って。はい。はい。はい、三歳児さん。三歳児さん。こんなジャングルでもこんな感じだな、おそらくな。はい。あ、お団子取ってるパイナップルなと思った。髪直したろ。パイナップル。ていうかさ、こんだけ楽しいのにさ、ボルダリングもあってさ、全然人おらへんのな、理由があると思うよ。多分さ、あの家族館っていうのが近くにあるから、そっちにみんな行くんちゃうかなと思って。来ない？作った模型。これもさったか？それもさったかやな、多分。さったかやな、さてよくない。プレイルームいいな、これ。トランポリンいいよな、家にあるけどな。あんたらなんで家やんのにさ、こう外でやったらテンション上がんねやろな。しんちゃん、バランスボールやってみて。
なんか YouTube で見たことあるよ、こうなんかもうバランスボールの上でトランポリンみたいにするみたいにバンバンやってる、こういうのしてる、あれやばいよな。立つのやめた方がいいで、ひっくり返るんで、お腹とかお尻に乗ったりしとって、なんかポンポン張りながらやってる子って。やばい、帰ってくる、帰ってくる、早いな。これ晴れの日やったら海めっちゃ綺麗やろな。いやめっちゃいいやんここ。でもほんまここさ夏来たいな。外には遊具があるしさ、ホテル目の前やろ、目の前には砂浜ビーチがあって、ここは港があって、絶対夏海最高やん、うん、なあ、はい、なんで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 いつも雨だよ。それはパパとリオがおるからや、雨音が雨女や、話せ。うわぁ、メガネずれた。おお、来た。配信いいよ。いや、早すぎやろ。早すぎやろ。早すぎやろ。ありがたいね。靴のままで、靴のままでありがたいね。頑張ってるよ。上タッチできるかどうか。いけそう。いけそう。タッチ。おー、いったー。しんちゃん、しんちゃんはもう細いからすぐいけるやろ。いや、あるで、体重、体重重かったふり。あ、失敗。なおちゃん、はい、終わった。早ない、早ない。もう一回、もう一回っていいよ。なんだし、嘘やん、嘘なんだね、嘘やん。リオ早いな、なんか重いのにすごいよ。すごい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 、いった。はい、次シーン。今日は後であれやで、5階か6階までの高さのやつやんねんね。しんちゃん、これでいけた、いけたかも。上タッチ無理、上ゴールタッチ無理。いけるか、ゴールタッチいった、ゴールタッチいった、すごい。あ、タッチいった、ごめん取れてないわ。でもタッチだ、見たわ、ちゃんと、すごい。お、なお、すごい、いったで、なお、もう一段だけいったで、一段だけいったで。お、すごい、あー、いったー。この下のバランスボールいかれへんって飾ってるみたい。すごいな、これ。パパが飛んだ、あんた転びそうやねん。しんちゃん、しんちゃん、この柱な、交換っていうの知ってる？知らんかった。鉄、鉄スチールの管、管、なんか空洞やねん、の柱。そうなの、なんか、どうしてんの、頭打った、頭打った。どんな感じ？なんかボールいっぱいあって、夢の世界みたいな。うわー、表現力がすごいね、君。めっちゃめっちゃ陽気な音楽流れるやん。なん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 、びっくりした。すごい動き出した。回して覚えたん？うん、そう、ボタン押しながら。へぇ、ボタン押してくれって。隣は、これは、これなんもないみたい。なんもない、動いた動いた、こっちも動いたで。え、めっちゃ首回るやん、めっちゃ首回るやん。あ、赤に見えたり青に見えたりするやつな。ちょっとカメラ撮らして。青のフィルターの時と赤のフィルターの違いってことな。すごいすごいすごい、これ回したら動いた、すごい動いた動いた動いた。職人みたいに回すな。職人みたいに回すな。いや、運転手みたいに回すな。もうすごい。いや、なんか見たことあるか思ったらあんたらやんか。ほら、どうも。やろ、これさ、雨の日でこんな水色ってことはさ、晴れやったらどう思う？青や、青。そらそうやな。晴れで緑とかさ、黄色ってびっくりするの、うん、絶対綺麗やろな。行きたい、行きたいな、晴れの日に。おー、もう、ひーでも知らんのかい。もう、今は、もう雨。あ、なんで知ってんの？お前しとったん？うん。え、昔やった思い出るなんか一回。うん。いつの歌やねん、よう知っとんの。
そうやね、無料やね。やっと。別にあれ、ね、障害者手帳とか介助者じゃなくて普通に無料やね。行っていい？行っていいよ。一緒に行って。えらいなんだら走って行かずに。なあなあ、リオ、対抗しよう。なあ、普通は天使がでわ走っていくのにな、えらいな。ほら、なんか。わかった？いや、まだ分かってはない。なんか、あれじゃない？モンスターズインクとかにできそうじゃない？なんか、わかる？センサーで反応する音何人？これセンサーある？うん、あれやろ。お前どこの民族やん、どこの民族やん、だからどこに、どこの民族やん。ほーちゃうわ、ほんまで。さあ、二人サイクリングだ。いっぱい超えたら発電されて電気がつくんちゃう？コクパワーじゃん。スタートはゆっくり回すねんって。ついたついたで、最初はゆっくり。ほら、ついた、ほら、上がりが、お、お、ほんまや、上まで行ってる。あ、マックスは行ってない、マックスは行ってないな。マックスは行ってないな。マックス行くの？あ、上の方、あー、マックスまだやな。え、なんか鉛筆みたい。あー、マックス松浦。鉛筆みたい。鉛筆みたい。ほんまや、鉛筆みたい。頑張れ。まあ、ゲームマックス、あ、マックス、あ、もうちょっと、まあ、マックスバリューまでまだやな。マックスバリュー。シュミレーターみたいな運転もできんの？それがスタート、真ん中来たらグッと回してよけんねん、敵が来たら。あ、来た、よけてよけてよ、いいよ、敵来たらよけてよ。くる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 で、くるで、来た、よけろ。そう、もっと回さなあかんねんか、ほんま。来た、そういうことじゃん。0.4秒、0.43。0.48。反応。0.3秒。0.1 とかおるんかな。やっぱ 0.2、 パパ絶対 0.2 台やわ。もう 0.76、 もっと早くできんねん、もっと早くできんねん。 0.4、 早い早い。はい、レシャさん、お、早い早いね。 0.4、 中でできるってすごいな。ボワーン中で、あんた引っ張るの必死やな、引っ張るの必死やな。おー、シンベやってみて。おー、はい、はいよ。これ低いから赤ちゃんでも乗りやすいな。おー、いいね。さあ、着くか。あー、惜しい、もうちょっと頑張れ、頑張れ。早いけど、つかへんの。あんのこれ、なんなん、懸垂にはなんなん。これも回さなきゃで、リオが回して芯が回りたかったらコイルになんねんて。そう、電磁力って言って。電磁力、電磁力って言って、電磁力、電磁力、お、じゃあ電磁力、フレミングって言って。フレミング、ぶら下がってんの。ちなみにこれ左手やで、ね、左手、うん、それ右手や。いや、ぶら下がるのうまいな。すごい、自転車こいだら、こいだらシミュレーターでほら、海を、海のとこ行ったら行けるんて。おい、違反お前ら、二人の違反やぞ。そうそう、これはいいけどな。ほんま実際に道路で自転車二人のあかんの知ってる。そうやな。あるやな。でもこれ、ただってすごない？普通に思わへん。うん。なあ。はい、なあ、もう漕げる？届く？お、シン二人乗り？うん。ヤンキーみたいなバイクの乗り方や。ヤンキー後ろ持ってもらうの、乗るもん。肩持たへん、ね。後ろ持つから。それカップル乗りやん。ここカップルやん。それカップルや、カップルやん。どこやで、どこやで。なあ、な、降りて、な、降りて。見たんたら、雨は分かっとるけどさ、めっちゃ吹き荒れと。分かる？だって、どこで分かりにくいな。屋根こんだけあんのに、ここめっちゃ濡れてんもん。冷た、切りかかってるやん、なんかな、分かる？車持ってくるわ。あ、お
重そう。重そう。車、そう、さて持ってくるチャージ。車運転してくる。パトキャン。ロジンが君に言いました。欲しいたいから助けてよ。それ普通や。おじいさん普通にタランタランやってた。ロジンが君に言いました。年金をもうちょっとあげて。いや普通や。みんな思ってるわ。普通や。さあ着きました。どんな感じ？どんな感じ？え？いやこの顔かいな。どうかやねえ。おじいさんおじいさん。ストレス溜まってんの。何しとん？聞いてね。聞いてね。聞いてね。してんの聞いてね。しんちゃんもう一回やってんのかな。え、耳かきやさあ、雨やからさ、残念やけど晴れん時また来たいな、うん、海もだって入ったりできるよ、砂もすごいな、外、うん、3000円よ。3000円よ。どう買い物いい感じ計算できた。ちょっとあれな、お団子取れてあれやな。侍みたいなってごめんな。お相撲さんみたいな。最近ほんまのスーパーもセルフレジやもんな。買いすぎ芋は。いいよやってみて。え、なんで笑えへん。ほんまに反応するからな。ちょうど2000円になるかどうか。あー、1920円でした。なんで天満やねんけどさ、晴れた日やったらほんま綺麗と思う。何回も言うけど晴れやったらさ、絶対綺麗よな。これすごくない？外も見れて、中も見れねんで。5階、だから5階建てよりも高い高さまで15メートル以上のボルダリングよ。階高3メートル以上あるから16メートル以上あるんちゃう。バスケではある。うん、3-on-3。今からこの海賊のバイキングのさ、やつとボールプールとやりに行く。うん、よし、じゃあ降りようか。3階行こう。うん、うわぁ、あの穴の中入る。いや、さっき入って。うそ、そうなの。いや、さっき入って。そうなの。一番ちっちゃいやつ狙ってみて。じゃあ他の子に当たらないようにしてな。お前入りそう、入りそう。あ、入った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 。すごいな。あ、なんか映像あるでシミュレーター運転できるやん。すごいすごい。またきゃまたきゃ。飛んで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 。すごい、飛ぶで飛ぶで飛ぶで。うわお。飛ぶでまだ飛ぶで飛ぶで。ほらほら、うわ。何で？あっちのおっちゃんのおでこ当たってるやん。おっちゃんもな、当てられたやん。なんでかって、さっきは飛んでくるのにずっと遊んでるから当てられた。はいはい、ありがとう。だっておっちゃんちょっとどかへんかった。あ、大体おっちゃん、おっちゃんちょっと避けへんかったな。おっちゃん、おっちゃんとやめや。おっちゃんとやめやな。もう勝っててさ、絶対動けへん。閉める。でもほんま人狙ったかの人。うん、狙うも何もあれ動かされへんやん。なんであのおっちゃんどかへんやろな。だってあれさ、ほら動かへんからさ、毎回毎回あのおっちゃん飛んでいくねん。なんで動けへんやろな。あ、なんこれ。もっと上行きたかった。一回滑り行く。え、まだ上行く。はい、上行く。待って待って、下行く。待って、まぁ、あ、太鼓ちゃうから、太鼓ちゃうから。待って続いて傾斜があるとさ、全然上がられへんね。
めっちゃきついね、この傾斜。ほら、すごい傾斜や。え、いけた。え、うせやん。離れとき。こんな無理やろ。な。ジャンプでタッチして。いけた。いった。いった。すごい。さあ、スノボ？これスノボじゃない。スケボーか。スケボーシミュレーター。頑張ってな。頑張れ。お、めっちゃ当たってるやん。めっちゃ当たってるやん。事故ってるやん。うまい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 。あんたずっとやってるから宝箱開かへんねん。開かへんねん。ウェーイ、いいよウェーイ、いいよ。ザブーンって言うの、ザブーンって。うわ、出てきたな。はい、リオ、いいよ、リオ。はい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 。あれ、ナオどこ行ったんだ。あー、びっくりした。リオおらん、リオおらん、リオおらん。うわ、びっくりした、びっくりした。え、ナオどこ行ったん、ナオ。うわー、びっくりした。めっちゃ怖いから、めっちゃ怖いから出てきて、はい、出てきて。うわー。さあ、螺旋状に上がっていきますよ。シンがなんかやってる後ろで、なおノリノリで踊ってるやん。かかり、また、いつも家でもノリノリで踊るもんな。などっちの、どっちが映ってるか、でかつね、どっちが映ってるか。そうなんや。頑張れ、頑張れ、頑張れ。どっちの方が怖いか。なあちゃん、なあちゃん、なおほんまダンスしたいの。あ、そうだ。ずっとおじじを踊ってるやん。あれして。あれしたい。聞いて、まさかで。聞いて、リオ見ないように。ダンス系。ダンス系。ふざけそうだけ。ほんま、でもいいでもいい、ずっと踊ってるやん。チンがおらんく見えるな。マジックミラーみたいな効果がね、回したら多分マジックミラーになるね、多分。そういうことやもん。前半戦。何してんねん、何してんねん、映ってんねん。自分の場所決めたらぶつかるから、芯右、リオ真ん中、芯右。お、リオうまい。お、芯もうまい。な、なんかうまい。強い敵は連打せなあかんらしいで。おー、ナイス。サメが来たら連打な。はやはやはや。あ、ナオ捕まえた。すごい。捕まえた、捕まえた。私の結果はパパの勝ちでした。はい、うん、はい、じゃあリオとナオ。さあ、次はナオ対リオ。お結果発表。結果発表は、あー、リオが1個多い。あー、1個差、すごい、いい勝負やな、めっちゃすごいよ。結果発表。結果発表は、あー、リオが1個多い。あー、1個差、すごい、いい勝負やな、めっちゃすごいよ。さあ、着きました。ここはどこだったか覚えてる？うん、覚えてる。どこ？キノコ、シバマスワールド。全然違う、キノコちゃうし、シバマスワールドちゃうし。どこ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 、わかった、わかった。どこどこなの？え、さあ、なお、どこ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 、さっき言っとってなんか、どこ間違えとったやん。どこ、なんてなんてどこやったっけ、ここ、今ついた。どこやった？なんか書いてる、書いてる。どこやった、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 どこやった。え、トランドって言ってた。ベレトランドって言ってた。チュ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 ンって言って、チュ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 ンって言うの。ドンキーホーテ、こっちかー。ドンキーホーテ全然違う。ドンキーホーテ売ってへんでーって言われんねん。なエルドランドです。エルドランド、はい、さっきの家族館は楽しかったんやけど、うん、それよりも無料で入れるこっちのエルドランドの方が
あんたら楽しかったけど戻ってきました。はい、はい、で動画はもう撮りません。もう先撮ったからええやろ、もうええやろ、もう携帯置いていくわ。感情感情すんな。いやだって携帯取らんとさ、パパとあの一緒に4人で遊ぼうか、遊びやすいから、そうしよう。感情、あ、感情、はい、ではさよなら、まったね。エロドランド行ってきます。エロじゃない、もうエロいことで今エロ言うから。ドンキホーテ行ってきます。ドンキホーテー。